はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病、糖尿病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血やがんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画の話をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやっすーのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、乳がん検知をマイクロ波でというのをですね、神戸大学などが新たな検査方法をね、開発すると発表しましたね。神戸大学などのグループがね、微弱な電波を発して高い精度で乳がんを発見できる世界初の装置を開発しました。2年後の実用化を目指すとしています、という記事を見つけました。さらに詳しくこう書かれてましたね。装置に接続された5センチほどの大きさのセンサーを胸に当てて、マイクロ波と呼ばれる微弱な電波を発信します。センサーが跳ね返ってくる電波を検知して、コンピューターで解析すると、がんの位置や大きさが立体的な画像となって瞬時に表示される仕組みです。いや、すごい時代ですよね、ほんまに。すごいですよ。でもこれ、一度に全身にやったら、ね、一瞬で体のどこにがんがあるか分かるような装置にならないんですかね。でっかいのを作ってですよ。まあ、僕273センチなんで、まあでも、ね、ちょっと背の高い女性やったら、まあ、世界レベルと2メーターぐらいの装置を作ってですね、やるとですね、一瞬で全身にどこにあるか分かるんちゃうかなっていうような感じもするんですけども、まあでもそうなったら、めっちゃ大きな装置になるんで、莫大な費用がかかるんでしょうね。あの乳がん、こうね、胸の乳がんっていうのを発見できる装置という、そのくらいのこの、ね、ぐらいの大きさだからこそのかもしれないですね。まあ、さらに詳しくはこんなことも書いてました。従来の乳がんの検査で行われている X 線マンモグラフィーは、胸を圧迫するため痛みを伴う上、乳腺や乳房を支える人体の密度が高い体質の人は、がんが隠れて画像に映りにくく、発見が難しいという欠点が指摘されていました。マイクロ波は乳腺や人体を通り抜けるため、がんを鮮明に識別でき、痛みも感じないということです。まあね、僕はマンモグラフィーというのをやったことないんですが、まあ美容室のお客さんでやった人の話を聞くとですね、めちゃくちゃ痛いらしいです。まあ単純に肉を挟むやからめっちゃ痛いんやで、とね、おっしゃっていたので、痛みに強い女性が言うのですから、まあ壮絶な痛さなんでしょうね。挟む、僕、まあ、映像とか見たことあるんですけど、この胸をギューって挟む、もうこれ今のだけで痛いんですよ。無理無理と思いましたね。まあ僕がやったことあるね、骨髄腺子、あの骨髄液をね、あの抽出するやつよりも痛いと考えたらですね、まあ受けたくないですね。まあでもこの装置がですよ、発表された通りの2年後から使われたら、乳がんの早期発見、早期治療に役立たれるのでね、実用化を熱望します。はい、まあそんな感じでね、このように感じるようになったのも、このようにお伝えできるのもですね、皆様にご協力してもらっているおかげでですね、行かせてもらっているからと思っております。もう一度与えられた命に感謝します。ありがとうございます。皆様のおかげで患者さんらを助けてもらえてます。そしてこれからも困っている患者さんらを助けてあげてください。では何をしていただきたいと言いますと、それは献血骨髄バンクにご協力してもらうことです。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、ご協力よろしくお願いします。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方に届きますことを願っております。
本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。